皆さんどうも、江東区大島のメガネの青木です。先ほどお客様が見えまして、以前にシルエットのミニマル X という、ものでお作りいただいたんですが、なんと洗濯機で洗ってしまったそうなんです。で、途中でネットがいっぱい絡みついてるのを見つけて、今先ほどお持ちいただいたんですけども、その状態が、どんな感じになってるかっていうのを見て、その後、直したいと思います。